さんグループに、はい、あのギタリストとして参加されてますよね。はいはい、はい、でそのことについてちょっとお伺いしたいんですけど、はい、ほとんど僕情報がなくて、当時のジャズライフとかで、うん、あの雑誌のジャズライフとかで見かけたぐらいなんですけど、はいはいはい、うん、こうどういった形で参加されてるか。それは、思い返せば2008年の時に、うんうんうん、あの事務所の方から電話がかかってきて、はい、もしよかったらって、それ正確に言うと2008年の春ぐらいに本当はいきなりなんかそのちょっとツアーにがあるんですけど参加しませんかって言われたんだけど、はい、俺スケジュール合わなくて他の仕事が入ってて、あ、うわちょっと無理ですって言って、いやこんなビッグチャンスを逃してしまったって思ってたら、はい、もう一回誘ってもらえて、年末に、うん、とあるとこでライブを2日間やるんだけどそれに参加しませんかって言われて、うんうんうん、あもうぜひって言って、今回は空いてたんでぜひお願いしますって言って、はい、それがじゃあ資料送りますって言って、はい、で送られてきたのが40何曲送られてきたんだけど資料送りますのノリで来た40曲が来て、ね、40数曲来て2週間前に来ていやすごいなプロの話だな、しびれると思ったんだけど、一応まあね、あのソルページで、まあ、ソルページで全部を読んでいやまあまあそうやって、まあ、2週間前そんな来たんだけど、はい、って感じ。それでリハーサルが2日間あったんだけど、まあ、はい、しこいていって1日目終わってで片付けてたらマネージャーの方が来て、はいはいはい、あのまあこんな感じの現場なんでよろしくお願いしますって言われたんですよ。はいはい、だから俺ははっつって言って、はい、あのその日は始めましたとは言ったけど、いいも悪いも何も言われなかったから、そうそうと、ほとんど会話せずにリハーサルやって、はいはいはい、必死にやって片付けただけで、うん、あのだから聞いた、俺あの佐藤さんにいいも悪いも何も言われてないですけど、うん、って言ったんだけど、はい、まあ後で思い返せばだから何かしらのサインというかがあったんだと思うけど、はい、いやあの大丈夫なんでよろしくお願いしますみたいな感じで、そこで一応、まあ、OK をいただいて、うん、まあこれで2日間のライブも終わりで、正式に、うん、まあ、やるようになったのは2009年から、うん、あ、そういうことなんですね。だと思います。まあ、そこは、まあ、お試しみたいなもんじゃないですか。あ、最初は、はい。で、2009年の、確か、ちょっと空いて6月でしたけど、いきなりカナダのジャズフェスに連れてかれるってい う、まあ、信じられないような経験をいっぱいさせてもらいました。いつまでやられたとかあるんですか？はい、今一応ギターのが必要な時は声をかけてもらえる感じで、あ、まあ、コロナ前もそうですよ、ね、はい、うん、あのそう、あの声かけてもらってましたけど、佐野さんが今そんなにギターを使うプロジェクト を盛んにやられてないんで、コロナが落ち着いた2022年はまたちょっとあの、うん、とあるプロジェクトの時 で、はい、あの佐野さんには声かけてもらってるんですけど、あ、そうなんですね、そうなんですね。ちょっと気になったこといくつか聞いて、はい、いいですかね、はい、あ、まずちょっと脱足かもしれないですけども、その、ね、若い方も見てるかもしれないので、はい、渡辺佐田さんって言ったら、はい、日本のジャズフュージョン界の、まあ、大御所中の大御所というか、もうトップオブザトップの方じゃないですか。もう、はい、その方からまずオファーが来るっていうことは何かあったんですよね、その噂を聞きつけて。いやだから、はい、まあそういうことですね。だから僕はほら、はい、オファーを受ける側だからどういうことが起きたんだか分かんないけど。それ聞きたいな。いや、だから話を聞くと、はい、だから僕の人生で、僕実はいまだにフリーなんです。事務所にも入ってないんで、はい、結局もうね、ミュージシャン仲間に助けられてるというか、ミュージシャンが、養父を、俺を推薦してくれて仕事が全部来てる感じで、その時も話を聞くと、いろいろ、そのギタリストを探してる時に、洋服がいいんじゃないかって言ってくれた人が何人かいたみたい、はい、絶対そうですよね。そう、はい、でその中の一人は、まあ、今ドラムは変わっちゃったと思うけど、その当時ドラムをやってたあの佐渡バンドでやってた、石川雅治さんっていう、それこそね、あの門松さんなんかの黄金期でドラム、洋服さんのソロ作品に、うん、あ、そうです、その通りです、はい、そうですね、そうの時にもうなんかすごい熱心に、まあ、僕を推薦してくれたりとかしてなんかその、
どこか会社からオファーが来てっていう最初お話だったんですけど、うん、なんかそんな渡辺佐藤さんぐらいの人から会社に来て、うん、じゃあ会社はこの人でっていうことはありえないと思うんですよね。はい、要はもう養父さん、うん、指名というか狙いで話が来てて、まあだからリサーチをかけてたとは思うんですけど、一回それがダメでももう一回オファーもらってるわけですもんね。あ、だからそういえば今言われて思い出したけど、はい、なんか音源を送ってくれって言われて、はい、自分の、ファーストアルバムと、はい、それこそまあワークスでやってた仕事関係のやつをまとめた CDR と2枚一応送ったな、はい、そういえば、うん、まあだからそういうところ、そうか、だからもう洋服さんの音が欲しかったってことですね。まあだそうだったらありがたいですけど、はい、怒られてばっかりですけどねそうなんですか。そうですよ。いや相当、あのとメンバーはどんな感じだったんですか当時。あ、まあちょっとかなり前になっちゃった、ね、もう いろいろ、うん、いろんな方が、いや、いろんな方がいましたけど、うんうん、あ、でも今でもやってると思うんですけど、キーボードは小野塚明さんとか、とか、ドラムが石川さんの時もあったし、のりたけさんがやられてた時もあるし、そう、もう本当に日本のトップクラスの人たちが詰まってる場所ですね。ですね。うん、ですね。ギターもその僕の知ってる限りだと、うん、梶原さんも、梶原さんも長いことやられてましたし、うんうんうん、もうそれこそね、そうそうたるメンバーがやってますし、すね、梶原淳さんとか、まあ、他にもいろいろな、うん、あの海外の方も多かったりしますしね。レコーディングは海外の、うん、もうすご腕が全部、はい、やってて、それがさ、またもう困っちゃうことで、全部そのギタリスト俺好きなのよ。佐田尾さんがレコーディングで使われてるギタリストが、はい、もうエリック・ゲール、ジェフ・ミロノフ、もうポール・ジャクソン・ジュニア、ジョージ・ベンソンもそうだしそれでばっかりそう、それでそう、あのブラジルの音楽もやるけど、ブラジルだったらブラジルでそっちの超一流の人たちを、ホメロルバンボとか使うとか、そうですね、うん、で最近だと俺、はい、あのルーラガルバオンとかを使う。ルーラガルバオンとかもうここ近年10年で俺すっごい好きなギタリストの一人なんだけどヨフ、この前あのブラジルで撮ってきた時のレコーディングのギター良かったぞって誰だろうなと思って見たらルーラガルバオン、サダさんこれルーラ、これがあの超絶うまい、いいに決まってるじゃないですかみたいな。おでもうリハーサル聞きに行っちゃったもんね。でルーラーでツアーやった時は、ああなるほど、もう、まあそういうことをさらっとされる方ですね。それいいお話ですそこにじゃあ1週間後にって言って40曲送られてくる、送られてきて全部音源がそれだからまあだからやりがいありすぎるぐらいの、ね、けどなんか当日まで憂鬱な気もしますね。なんかいやもうさ、もう痺れるよね吐きそうになるの、痺れます、はい、まあそんな現場でした、はい、ありがとうございます。いえいえ